今日はベトナム料理を講演し,ましたポーランドはベトナム人たくさん住んでるのでベトナム料理のお店いっぱいたくさんあるうんですけど日本にも結構ベトナム人住んでてベトナム料理たくさんあります何が違うのか見てみてください。 このビンミンというお店でこのお店はベトナムのハノイに入るお店があるそうですなのでベトナムのハノイのお店の試験ということになるのかなというのがだから基本的にベベトトナナムムの味に近い料す、うんまあ、日本のベトナム料理は特に人気なのはこういう生ハルバとかだとか、えー、あとはフォー ライスあとととン卵で、えー、ン野菜とかナシはフォーが好きで,であとこの生春巻きじゃないや春巻きの蒸した、ね、ものもすごい好きです,す。 私は2011年にベトナムをうんどれぐらいだったかな半月か3週間ぐらい、えー、カノイから南の関東のかで旅をして、えーまあ、料理はすごい美味しくてベトナムが好きだったんだけどでも結構ベトナム人が騙してくる人が多くて観光地 話なんですけど結構ひどい目に何回かあったでその時はもうベトナムを出てカンボジアに行く時はもうやったーって感じベトナムさよならって感じだったんだけどでもまあ今考えると結構面白かったのでまたた行ってみたいなとい <laughs> ここは結構普通のレストランというよりもちょっとやったいみたいな。 で、ぶ、え、ん、ー、こうのベトナムの感じの雰囲気の時間じゃないかな,かな。<laughs>

チーズえー、あと、エえ、ビーフ。と、あとはレタスとか。入ってますね。おしり。あ、バラバラになっちゃったな。あと鶏肉入ってます。はい、えー、これは。 えー、ベトナムの好み焼きです、えー、この周りの皮の具、まあ米粉で作ってあります。で、中に野菜だとかいろんな具が入っているので,でじゃあ何が入ってるか見てみましょう。と、えー、中には。エビもやしか豚肉えー、玉ねぎとか入ってます これも日本で行きやすみって、これの食べ方は、このレタスで包んで食べる、このタレをつけて、レタスで包んで食べるのが正しい食べ方です。<laughs> <laughs> ちゃんと入るかな,なんか中のものが落ちちゃったチ、えーズチャップちょっと来たで,で、これで食べますはははは めっちゃ美味しいです多分今日食べたものだ中らが一番美味しいですこれは、えー、ポ,ーポーラロット ごめんなさポーラロートっていう、えー、牛ひき肉を使った料理ですで周りは葉っぱで巻いてある私もこれ食べるの初めてどんな味なんだろう上にナッツかな、えー、多分これはスイートチーズ使ったソースかないただきます ちょっとソースが辛い。スパイス。ええー、みんな大好き、こうです。ちょっと台湾の鶏の、ええー、蒸し鶏、こう頼みました。これは多分、ベトナムで売ってる方と、本当に同じ方だと思います。 でもフォーのお店いっぱいあると思うんだけどどう違うんだろうポーランドのフォーも食べてみたいあの、どこに行きたいここがいいすっしい私ちょっと猫舌だから熱いの怖いに行く欲しすぎて黙って黙く,くと食べちゃいます。めっちゃ美味しいこのムシドリーにパクチーとか、えー、レタスとか 野菜も乗ってますニ、ね、ラも乗ってるね欲しいあベトナム料理、美味しかったデザートのチェーンもちょっとカメラに撮るの忘れちゃったけど美味しかったです、えー、今日はベトナム料理を食べましたがこれから東京で、えー、いろんなレストランを紹介していきたいと思います ウズキスタン料理とかそういう料理も食べれるのでいろんなところに行ってみたいと思うんですが皆さんえ次はどこのレストランに行ってほしいでしょうかリクエストがあればコメントください。パパ